その一国で戦いを抑止し、世界を安定と平和へ導くのちだというが、この呪われた世界で人と人が分かり合う平和ほど虚構なものはない。お前のできることは九尾の力を俺に差し出すことぐらいだ。ナルト君。シカマル、お前は仕事をここで連絡を待て。悔しいけどそうなるな。動けねえんじゃよ。ペインのチャクラが入ってくる。そろそろお前を連れて行く。逃げろ。お前じゃそいつや。これは私の独りよがり。何度も間違ったところに行こうとして、そんな私をナルト君が正しいところへ連れてきてくれたの。だからナルト君を守るためなら死ぬことなんて怖くない。地味でうじうじしてて変なやつだと思ってたけど、お前みたいなやつって結構好きだってばや。わからない。お前ごときの力でなぜ歯向か。まっすぐ血の言葉はあげない。痛みはお前以上だ。封印術か。真羅転生。もしかしたら9ミに。6本ってじゃああの時よりさら力です。まさかあの封印術を自力で6本なんてありえないぞ。自爆転生。
ちは苦しむ者すべてをなくせ。お前の心をすべてわしに預けろ。苦しい。嫌だ。8だって。やばい。本当にやばいよこれは。さあ、この封印の札を引きちぎってくれ。くそ、もうダメだ。どうしてこんな。お前は四代目火影。8本目の尾まで封印が解放してしまうと、俺がお前の意識のかないよ。もっともだろ、ナルト。ナルトって俺の名前。四代目火影。来い、ズタズタにしてやる。さっきも言ったろ、俺の息子だよ。なんで息子の俺にキュービなんか封印したんだってばよ。おかげで俺ってばすっげえ大変だったんだぞ。暁にやられて。でもあれ俺何。ああ嬉しいんだか腹が立つんだかもうわかんねえってばよ。息子のお前に辛い思いばかりさせてしまった俺が父親面して謝るのも違うかな。いろいろ大変だったんだよな、ナルト。すまなかった。16年前キュービが里を襲った時分かったことが、あの時キュービを操り里を襲わせた黒幕ジライア先生のことも知ってるよ。それじゃあ前にキュービを使って里を襲ったのは。あの時やつは俺の動きを全て見切った。ただものじゃないよ。お前なら平和を作るためこの憎しみとどう向き合う。暁の一人、面をしている男だ。そのペインを生み出したこの忍びの世の無秩序が先生を殺したも同然なのさ。許すことなんてできねえ。四代目教えてくれ。お前ならその答えを見つけられる。俺はお前を信じている。封印を組み直す。だがこれで最後だ。ありがとう父ちゃん。すでにキュービを制することができるというのか。キュービの力どれほどか確認しておきたかったが、まさか自爆転生が。生きてる。まだ日向のチャクラが感じられる。少しは痛みを理解できたか。同じ痛みを知らなければ他人を本当には理解できない。お前の本体のところへ俺を連れて行け。直接話したいことがある。任モード。あの厄介なチャクラの手裏剣は2発までしか撃つことはできないようだ。なら仕方ねえ。本体は自分で探す。
し、煙玉だ。おっ、まだ2秒ある。いっけー。答えを持たぬお前ごときが諦めろ。